ふぅ、ようやく落ち着けたな。いろいろと大変だったが、ショーが盛況だったおかげで、チョコレートファクトリーの人々も喜んでくれた。何より。つかさくん、お疲れ様。最後はみんなが笑顔になれてよかったね。おお、レン。ずいぶん放っておいてしまってすまなかったな。大丈夫だよ。すっごく楽しいショーだったしね。それより、僕、ホワイトデーのいい贈り物を思いついたんだ。何？本当か？うん、あのね。やっほー、二人ともおはよう。おお、秋山。今日は朝から来てんだな。もちろん、せっかく作ったチョコ、みんなに食べてもらいたいしね。ってわけで、はい。これは、アキトと作ったという、例のチョコか。そう、トウヤくん聞いてよ。このチョコが完成するまでいろいろあってね。ああ、大体の流れはアキトから聞いた。大変だったな。あ、やっぱりもう聞いてたか。トウヤくんのリアクション見たかったからちょっと残念だな。そうだったのか。期待に添えなくてすまない。いや、そこ真面目に受け取るところじゃねえだろ。で、エナたちにはいつ渡すんだ？放課後に渡すつもり。弟くんは？トウヤにはもう渡したぞ。あとは今日の練習の前にやるつもりだ。お、そっかそっか。トウヤくんはもう食べたの？いや、まだだ。せっかくだからみんなで食べようと思ってな。トウヤくんらしいな。弟くんもあんとこはねちゃんに喜んでもらえるといいね。あ、あんなところにルイが。じゃあね。おーい、ルイ。嵐のように行ってしまったな。だな。たく、毎回うるせえっつうかなんつうか。いつもありがとね。はい。っていうか、ルイまた変なもの作ってない？ま、こんな日くらいは賑やかなのもいいかもな。行こう。王子のもとに現れた光り輝くものとは。3、2、1。うわー、大きな白いペガサスのチョコだ。かわいい。すっごい。チョコなのにちゃんとお馬さんだ。それにお誕生日のケーキくらい大きいよ。まさかショーの後にこんなすごいチョコが出てくるなんて。びっくりしたね。司さん、すごく立派なチョコですけど、どこで買われたんですか？どこだと思う？もったいぶらないで早く教えてよね。ならば聞いて驚け。これは俺が作ったものだ。え、司くんが？すごい。ああ、チョコレートファクトリーでショーをやったんだが、そのショーが好評となったため特別に大きなチョコの作り方を教えてもらえたのだ。なるほど、さすがは司くんだね。あれ、そういえばそこ志保ちゃんも行ったって言ってなかったっけ？まあ、一応ね。ああ、偶然志保は俺のショーを見ていて、なんとありがたいことに差し入れまでくれたのだ。そうだったんだ。志保
ほちゃん話してくれればよかったのに。ああ、説明するのが面倒。大変そうだったから司さんに任せようと思って。いいなあ、私もそのショー見たかったな。チョコレートファクトリーでもショーを評判にするなんて、さすが司くんだね。未来のスターだからな。まあ今回は一筋縄ではいかなかったか。さすが司くんだね。チョコの世界でもスターになれちゃうなんて。チョコの世界のスター？それってもはやショコラティエなんじゃ。あ、ねえねえ、あの羽のところ食べていい？ああ、好きなところを食べるといい。お前たち全員のために作ったんだからな。ありがとう、お兄ちゃん。うわー、やったー、みんなでお馬さんチョコレートパーティーだ。そうと決まったら早速食べるぞ。手を合わせて。いただきます。それでね、司くんたちがアドリブを頑張って無事にショーを成功させてたんだよ。うわー、すごい、ドキドキのショーだったんだね。みんなニコニコ笑顔で生まれてよかった。帰ってきてからずっと楽しそうだったけど、そんな面白いことがあったのね。楽しそうだな。あ、それでね、ちょっといいものももらっちゃったんだ。いいもの？うん、じゃあミクたちにプレゼントだよ。うわー、これってミクたちの顔のチョコ？すごい、かわいい。わー、リンゴもある。ねえねえ、うん、あら、とってもかわいいチョコレートね。私の顔になってて素敵だわ。これもよくできてるよね。これ手作りなの？うん、バレンタインのお返しだよ。司くんがチョコレートを作るときに一緒に作ってもらったんだ。ああ、先にお返しをするなんて、抜けがけはダメだよ、レン。へへへ、ごめんごめん、ショーでも頑張るから、許して。ショーって、なになに？実はね、今日はミクたちにサプライズのショーがあるんだ。いつの間に準備してたの？みんなみんな、カイト君たちのショーとっても楽しみかな。うん、ミクたちもびっくりする仕掛けもあるから最後まで見ていってね。それじゃ、トライトデースペシャルショーの始まり始まり。